実は、倒したのは、〇〇気になる絵画を、1分解説。今日紹介するのは、清ゲオルギウスと、竜。1505年頃、ラファエロが描いた作品、馬に乗る騎士。襲いかかる竜。これは、世界で最も有名な英雄伝説の一つです。町は、竜に苦しめられていた。そしてある日、王女が、生贄に選ばれます。そこへ現れたのが、ゲオルギウス。彼は、王女を守るため、竜に立ち向かいました。実は、竜退治を証明する記録はありません。そもそも、竜は本当にいたのでしょうか。ある人は、悪や恐怖の象徴だったと言います。だからこの物語は、怪物退治ではなく、勇気の物語なのかもしれません。あなたにとっての、竜は何ですか？